はいどうもピョーキングです。今日もトロールコースト一発マリオやっていきますか。で今日のトロールコース、マリオジークス、あ、デジャブかっこトロールということで、皆さんデジャブという言葉をご存知でしょうか。あ、なんかこの光景見たことあるみたいなこと今まで一回はあったと思うんですよ。それがまさにデジャブという光景なんですよねすいません噛んでしまいました。いや実はですね、このコースやるのめちゃくちゃ怖いんですよ。最速クリアが5分以上かかってて、クリア率がなんと 0.79% しかないんですよね。だがしかし、そんな弱音を吐いてちゃいけないで、どんな長い戦だろうと勝ち取ってみせますよ。それじゃあ早速やっていきますか。ああ、遊ぼうしてしまったよ。今回の編集は長くなりそうだなさあ、あ、そこ右に中間ポイントあるんだね。ただ下にコインがあるな。このコインはなんだ。豚開幕ブロックまあふざけるな、この辺にしといて、さっさ進んでいきますか。じゃあ最初はこの赤い土管でいいのかな。でここビッグコインコースだけどさ、めっちゃビッグコイン集めなきゃいけないよね。10分ぐらいだい。じゃあ最初にこの赤土管から入ってってみるよ。あ、一つのコースにつき何個もある感じね。邪魔すんじゃねえ唇金魚。ここは出た瞬間すぐ左に逃げろっていう感じだね。ここ早く行っていいのか、常に早く行きたいと思います。ここは下信用していいのかどうなんだ気になる下が信用したいと思います。ダメに決まってんだろ今日はさ、もう2回も落ちる系引っかかってるから、下に落ちる系もう信用しないでいきたいと思います。この四角の枠は信用していいのか、絶対信用しない方がいいよ。たまには四角の枠行ってみるもんだね。多分周りジャンプしたらなんか隠されてたよ。でここは、え、さっきの場所に出るんじゃないのかな、この扉って。あ、やっぱそうだよね。じゃあ次は赤土管の右の方から入ってってみようか。さあ何が来る。これでもう5つも集まってるよ。右の果てな怪しいな。これ叩いてみたいと思います。あ、魚かっいやそれはうますぎ。まさか魚とバネのコンボだったね。じゃあもう右は信用しない、下は信用していいのか、どうなんだ、頼む今度こそ。いや僕マジなんだよ、マジで下に何かあるって思って言ってんだよ。じゃあここは雪玉を蹴ってオンオフかな。そして魚、それじゃあここは雪玉を蹴った瞬間すぐ右に逃げる。これで合ってるんじゃないんですかね。さあここのスネークブロック乗って、この四角の枠に合ってんじゃないの。そしたらなんか出てくるみたいな、右にキノコのマークがあるよね頼むってバレバレ、キノコが通れるんなら僕も通れるでしょう。物理的におかしいじゃんか、だからそこをどけさあ良い頃みんな、次はしっかりとバネさんの横でキノコさんを待っておきましょう。祈ればきっと願いは叶うはずだから。さあブロックを壊して先に進めると、はっ、悪者がいるわ。良い頃みんな気をつけて、あの悪者は無視していいよ。コンビニの前でたむろってる悪者たちみたいに無視していいよさあこのキノコ取らせてくれんのかな、取らせてくれ。あ、バカね魚、あ、そういえばコンビニに売ってるさ、ハッピーターンの 250% ってめっちゃ美味しくないすげえ話変わったけど、じゃあここからどうするかなんだよな。なるほど、この四角の枠でキノコを取ればいいっていうことね。それじゃあここで隠しブロックを叩いた瞬間四角の枠に行く。これでキノコが取れるっていう感じだね。そんで右、いや左か、左に行ってこの土管に入ればいいと思うんですよ。これで多分ピンコインゲットできるんかな。コインパイプ、土管に入れっていうことでしょ、バック違うか、こっちあの今の土管戻れっていう感じでしょ。ここはどういう感じだ、死に耐久か、音楽が死に耐久じゃねえか、楽しみにしてるぜ死に耐久。これはなるほど、左の、いや違う、右のキノコをこの音符の場所まで持ってこいっていう感じでしょ。楽しみじゃねえか、こういうミニゲーム。さあどんな鬼畜様子が待ってるなかなか上に行かんねえ。左、ダウンダウンダウン、きた楽勝だね。そんでここでオンオフをして、うっそマジでこれさ、オンオフのブロックをきれいにかわしてオープンブロックのところまで持ってこいっていう感じだね。なかなかやるじゃねえか、結構鬼畜要素持ってきやがってよ。でも次こそ行きたいと思います。さあこっからダウンダウンダウン、やったハハハハ、
あ、僕の手にかかればこんなもんだね。それじゃあここは土管に入った瞬間また戻れっていう感じなんじゃないかな。下を出発するよ。これで先に進める。絶対そうだと思ってた。さあ左にドアが出てきました。このドアに入れば中間ポイントゲットっていう感じだね。さあ次の場所に行きますか。はい、それじゃあね、次は右の土管か下のドアなんだけど、もうずっと下から行ってるからさ、下から行こっか。さあ次はどんな罠が待ってるんでしょうか。一旦ここはオンオフするしかないっぽいんだよな。それか右に行ってみる。あ、この針当たらないんだね。じゃあオンオフ、下に落ちると思うんでこの場所でオンオフ。はっ、いや大丈夫。よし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 、ここでバレて上に行けと、そういう感じですね。ここ絶対なんか出てくる。なんですぐ右に行ける。これやってる。あだここどうすればよかったの。 B 押して何もしない、そしたら右に進めるっていう感じなんだね。いやちょっと待って、この場所大丈夫、しゃがんでおくよ、当たらないよね僕。ナイス。そんでこの、あ、魚、上のハテナは叩かないようにしてジャンプしよう。いや逆に叩いてみる。よしよしよし、どっかさまよってろ、焼き魚になってろ、下に落ちて。じゃあここは中間ポイント取れて、次でラストの土管だと思うんですよね。さあ本当に次でラストなんでしょうか。この土管入っていきたいと思います。はっ、3つくれるよ。ここ最後だったんじゃないの。さあ行きますか。ゴールはさしてくれんのか。いやまだワンチャル、ずっと P 押されてるでしょ。 P 押してる状態だから何か変わってると思うんですよね。さあ P ドアが出てきてますね。ゴールなのか、頼むゴールさせて。これは熱すぎ、最後に一気アップくれるっていうのはゴールだと思うんですよ。土管に入ってゴールさせてくれんだから、絶対ゴールさせてくれないっぽいけど、グッド、信用していいのかその言葉。頼むって、何か出てきてよ。え、コインだけ？そんなことはないよね。絶対、あ、戻れっていうことか。やるじゃねえか、こんな演出まで持ってきやがって。そして下に行けと頼む。でも怖いんだってこの時間が。 Now do it again。 いやちょっと待ってくれ、頼むって、やられたくないんだって。あ、これやられないんじゃないの。よし、危ねえ。ちくわブロックがあってよかったけど、これでやり直ししたらなんか変わってるみたいな。はい、それじゃあやられたんですけど、こっからもう一回やり直せってことかな。2周目突入みたいな。前回もそんな感じだったよね。今回も2周目突入、どうなんかな、さっきと違うかな。さっきと違うけど成功したんじゃないの。さあ行きますか。ここはそんなに難しくないよ。下は信用しない方がいい。そうだろ、なんでよ、さっきそんなところにブロックなかったやんか。さっきここにブロックがなかったってことは、もうコース自体が違うんだろうね。別のルートになってるみたいな、同じように見せかけてさ、ここは何もないのは合ってたのか。それじゃあ進んでいきましょう。もうこのステージは終わりっていう。あれ、右下に行くんじゃないんだね。あ、結局ここに戻され。いやでもさ、下のドアに入るっていう感じだと思うんですけど、普通はね。でも今回とか、なんだここか、またやり直しか。結局これ全部しなきゃいけないのね。じゃあ次はこの右の土管に入っていきたいと思います。さあ次はどう来る。今度は右が正解なんじゃないか。さっきと一緒やった。こういう2周目のコースでさ、さっきと一緒のパターンとさっきと違うパターンの2種類あるじゃん。そういうのマジで困惑するよね。ここはすぐ右、そして、いやこの場所はさっきと一緒に行ってみる。ここでキノコが出てきたよね。そうでしょう、キノコ出てくるでしょう。頼むってバルバル、そんなに僕のことが嫌いなのか。キノコばっかりじゃなくてさ、僕も食べて。それじゃあ良い子のみんな、このブロックに乗って近くの枠で待っておきましょう。そしたらきっとキノコさんが降ってきてくれるはずだから。さあ願いは叶ったところで、次は悪者はいるんでしょうか。この悪者を無視して上に行きましょう。さあウエリハナちゃんという悪者がいましたね。このハナちゃん倒すことができるんでしょうか。どうなる、このイモムシ野郎が。このコースはさっきと違いまくってるのは分かってるから、全くさっきと違うやり方で行ってってみるで、ね、ここはすぐ上にジャンプしたでしょう。下に行くのが正解だから、どうなんだろう。あれ、魚降ってきたよ。
あ、上にキノコがある。何もしないでよかったのか。ここはさ、進んでいきますか。ここはさ、入ってすぐ土管に戻るでいいかな。またやり直ししたくない。いや、合ってるかもしんない。ほらほらほら、こっちで合ってたんだね。さあ行きますか。これで中間ポイントゲットっていう感じなんだね。はい、それじゃあ3つ目のドア行ってきます。どんな罠でもかかってくるがいいさ。僕にとってはご褒美だぞ。キノコ、それはわかんないよ。それじゃあここはキノコを手に入れた瞬間すぐ右に行けと、そういうことなんだね。次はバネをしっかりと手に入れることができるのか。どうなんだ、すぐ右。よっしゃ、次は魚が出てこんかったね。そしてここさ、Pスイッチ押したら下のブラパが今度来るみたいな、そうだと思うんですよ。なんでPスイッチ押してすぐ右、それじゃあ次はPを押して何もしない。下のブラパ襲ってこないよな。絶対襲ってこいよね。この上は、この上絶対魚だと思うんですよね。なんで、あれ叩かないでいく。いや、叩いてもいいんだけど、叩いてすぐ左。よしよし、そういうことか。それじゃあラストの土管行きますか。さあ最後の黄色い土管にやってまいりました。2周目終わったけど3周目はないよね。絶対3周目はないと思う。そんな鬼畜じゃないでしょう。さあここまでは一緒だと思うんだよね。でこの青い土管に入って、あれ、こんなんだったっけ。あ、こんなんだったね。ちょっとさ、このピードアに行く道がさっきと違うからさ、ちょっと焦ってしまいました。さあここで土管に入ってもう一回戻ってゴールがあるのか。どうだ、これ右がくみたいな、そんな感じなんじゃないんかな。頼むって、最終目がありそうでめっちゃ怖いよね。さあこの土管に入ってゴールがあるんでしょうか。どうなんだ。Now! Do it! Again! やった!来た!は?アゲイン、アゲインはないでしょ。え、最終で突入これ。いや、大丈夫、大丈夫だよ、こっから。いや、でもなんかさ、ここもトロールコースみたいなんじゃないの。ここ投げてさっきの場所に戻るみたいな、そんな感じなんじゃないかな。今敵球当たらんかったけど、いや、これゴールまでの道っぽいね。どっち行く。いや、左しかないね。左行ってここでこれ投げればいいの。熱すぎ。そしてここでベッドを投げてオンフが変わってあのドアに入れるっていう感じだと思うんですよ。さあゴールを出てきておくれ。僕は待ってるよ。いやえ、3周目。嘘でしょ、嘘だと言っておくれ。殺した。いや、このブラパにやられたってことは3周目ないかもしれない。マジかよ。3周目突入。いやでもさ、ピンコイン4つあるよね。4つあるってことは1個だけクリアして一番右に行けばいいんじゃないのかな。ここさっきと全然違う。ブブー言われたよ。どういうことだろう。キノコ取らないで左に行けっていうことだったんかな、ここは。いや、このコースすごすぎない。3周も違うルート作ってんの。じゃあキノコも取らないで何もしないで行く。なるほど、これで先に進めるのか。ちょっと魚とかいたっけさっき。大丈夫か、この資格信用していいのか。どうなんだ。よし、この資格は信用していいっぽいで、ね、さあここで中間ポイント取って、一番右はまだ3つぐらいあったよね、一番右の土管の中のピンクコインって。なんでもう2つやっぱクリアしなきゃいけないのかな。さあこのまま進んでいきましょう。今度こそ右が正解。そうだろ。もう右の下りはいいよね。左で雪玉を蹴って、あ、赤ブロックがあるから先に進めない。なんか右行けるようになってるし、さっき石ブロック振ってきてやられなかった。頼むってばれ、今日はもう3周してんだよ。1周目と2周目引っかからなかったから怒ってんのか。だがな、怒りたいのはこっちなんだよ。だからそこをどかかそれじゃあここは何もしないで右のブロックが破壊するのを待っておきたいと思います。さあ進んでいきましょう。ここは一旦信じてみる。1回目のパターン信じてみようか。この場所にキノコが来る。さ
3回して3回外すっておかしくないか。ちょっともう1回1回突っ込むの疲れたんだってこっちは。そじゃあここはスノーサンボが消えた瞬間に左に行けと、そういう感じだね。そして次は一旦パックを倒さないで待っておこうか。頼むって、いやこれは戻ったらワンちゃんいけるんじゃないのかな。そうでしょ。やべえ、キノコを取らなくていいのかな。そのまま右に行ったらこのブロックが壊れる。なるほど、そういうことだったのか。そしてパックンを倒してくれるっていう感じだね。さあここでキノコを取って上に行って、また右のキノコを取ると思うんだけど、どうやって取ろう。一旦何もしない。ナイスナイスさ、ここは2周目と3周目うまかったね。絶対これ死に耐久やんか。そうでしょ、この右の死に耐久またすればいいんでしょ。いやまさかこっちに来るとさ、右のブロックが開くとか思わないよね。そしてあのバブルどうやって抜けるんだろう。いや無理だよね、これやられるしかないよね。あ、なるほど、ここにキノコが隠されてんのね。さあ行きましょう、この場所で。合ってるよね、絶対に合ってるよね。さあここで投げていいのか。いや投げないで、奥投げないで待っておこうか。そしてここでジャンプ、いや投げなきゃいけないな。投げる、そして何もしない。さあボブヘイ壊してくれ。ここでラストの土管に進めるっていう感じだね。さあ進んでいきますか。あ、もう一個あったね、このドア忘れてました。右の土管に入ったらさ、3つブロックがあったからそっちで行ってもいいと思うんだけど、違うんかな。絶対違うよね、これもう引っかかった感じだよね。それじゃあここは被弾した瞬間右に走ってブラパの上を急、それが正解なんじゃないかな。いや絶対間に合わんよね。いや僕思ったんだけどさ、ここわざわざ当たらんでもいいよね。つららがなくなった後に先に進めばいいんだ。そしてこのブラパの上を登っていけと、そういう感じだね。次こそあの砲台かわしてみせたいと思います。ジャンプして右、またお前か。いや普通に考えてよ、2分の1の場所を3回連続で外すってやばくない。いやここは右ダッシュして先に進めるっていう感じだね。いやここはね一緒なんだけど、それで最後の魚忘れてた。次は絶対上のハテナブロックを叩かないで先に進みましょう。さあこれで本当にラストなんでしょうか。一番右の土管に入って、ただ一番右のとこ本当にねピンクコイン3つあったような気がするんだけど、残り2つになってるじゃん。え、2つになってんのかな。え、僕の見間違い、1回目と2回目3つあった気がしたんだけど、あ、2つになってるよね。これ絶対3つあったよね最初。さあ4周目はないよね、さすがに絶対に4周目ないと思う。どうなるこの先、ピードアに入っていきましょう。うわ怖え、この先が本当に怖いよね。入ります、そしてもう一回戻る、それか右が開く。頼む開いて、お願いだから。やった来た、バイ、やったね、やっ魚いや最後にあれは悔しい。これさまた最初からやり直し、右に行ったらさ、さっきの魚の場所まで行けないかな。頼む、鍵手に入れて。え、最初からやり直し。これさもう一回3周するの時間かかりそうだからさ、時間切れまで待っておいてみるね一旦。そして別の場所に行けば鍵が手に入るかもしんない。はい、それじゃあ今時間切れでね戻ってきたんですけど、こっから1周目なのか、それとも3周目なのか、それともすぐ鍵を手に入れれるとか、どれかだと思うんですよね。キノコが手に入れたってことはさ、2周目なんじゃないの。絶対そうでしょ、2周目だったらここに隠しブロック、うわやっぱりあるじゃねえか。っていうことはあと2回これを繰り返せと、そういうことなんじゃないんでしょうか。鬼畜にも程があるんじゃないのか。はい、それじゃあ2周目と3周目終わってきましたよ。次は絶対にゴールしたいと思います。この右側が開いたよね、こっから魚に引っかからないようにして。どうだ、あ、右下からゴールできるの。これどっちからゴールできるんだろう。このハテナはボム、ボム兵は何のために出てきた。このまま右に
頼む、ゴールさせて。はあ、やばい、これはまずいんじゃないですか。頼むってゴールさせてって、もうちょっと手伸ばしてよマリン。あとちょっとじゃんか、その前に届くのは。くっそ、また2周目からやり直しじゃねえか。いい加減にせんか。さあ、また戻ってまいりました。次こそ絶対にゴールしたいと思います。もうこれは願望だね。下から行けばいいっていうことでしょ。さあ下から行こうか。下から行ってゴールできるのか。どうなんだ、頼む。いやえ、これはもう右にダッシュしろっていうことなんかな。それじゃあ次こそゴールしたいと思います。もう右ダッシュで行くよ、もう常に右ダッシュで行くよ。それでゴールできないから頼む、ゴールさせて。やったいや、めっちゃ嬉しい。相当時間かかったね今回このコース。どうもありがとうございました。一発マリオやめよっかな。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ、一発チャレンジということで、このコースはザ・一発マリオっていう感じがしない？まあサムネを見るとですね、クリボーが一体いて、その上に針が並んでてゴールがあるだけなんですよ。たったそれだけなのにクリア率が 1.22%。 くー、今日もいいコースを選んでしまったぜ。まあ騒がしいやつは置いといて早速始めていきますか。ゴール条件が何なのかだよね。一回地面から離れたら着地しないでゴール。てっきりクリボーを倒してゴールと思ったんだけどな。あーね、もう大体分かったよ。多分ね、左から走ってクリボーを踏んでゴールしろっていうことだと思うんですよね。こんなの朝飯昼飯晩飯前だよ。こっから走ってってクリボーを踏む。これは場所取りが大事だな。今日も一段と汚ねえ声を出してんな、この辺か。いやはい、ぬか喜びでした。うわ、今絶対いけたと思ったんだけどな。これめっちゃギリギリでクリボーを踏まなきゃゴールに届かないんだろうねきっと。それじゃあ皆さん見ててください、スーパーギリギリローリングサンダーだ。これさ、ギリギリ攻めるのめっちゃむずいね、この辺か。これ僕思ってることがあるんだよね。クリボーを押した瞬間ジャンプボタン押したらさ、対空時間が長くなるんじゃないかなと思って、ちょっと比べてみるね。まずジャンプボタン押さないで普通に踏んでみるね。これでしょ。そんじゃ次は踏んだ瞬間ジャンプボタン押してみるね。いや違うんだって、ちょっと早すぎたみたいだね。踏んだ瞬間 A ボタン見た、今見ましたか皆さん。見つけたぞ攻略方法。ちょっと滞空時間が長くなってるの気づいたかな。もうそれさえ分かれば楽勝だよ。クリボーを踏んだ瞬間ジャンプボタンを押す、それでゴールができる。キューティリリティティティリリティティティリリティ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 、クリア率 1% をなめんじゃねえぞ。そんな簡単にクリアできると思ってんのか。やった。今の滞空時間めっちゃ長いの気づいたかな。それじゃあご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。